皆さんこんにちは。今回は動画生成 AI で長時間動画を作る方法の説明です。長時間といっても現在動画生成 AI だと基本数秒が限界なの。10秒から十数秒に伸ばすと揺れれるだがな。百聞は一見にしかずだ。動画生成 AI を活用して作った作品をまず紹介しよう。紹介作品を飛ばしたい人は3分までスキップしてください。音楽は流星のサイトシーイング様からお借りしました。こんな素晴らしい曲をフリーで提供してくれるなんて神だな。さて動画はいかがでしたでしょうか。見てお分かりと思いますが全て AI で作ったのではなく動画全体はパワーディレクター365というソフトで編集してます。今回はシーンごとに出てくるキャラの動きの部分を動画生成 AI で作ってるぞ。一部静止画もあるがほぼ動画生成 AI で作成している。あと歌詞やエフェクトはパワーディレクターだ。そこは誤解ないように。今回のテーマは AI で長時間動画ということでこれまで AI 生成動画は3秒程度が限界でしたが15秒動画を作って MV にしました。15秒が限界？いいえ、やろうと思えば限界なしですが一つの場面が長々続く動画って普通ないですしどんなアニメも数秒で場面切り替わりますからね。確かにそうだな。一つのシーンで15秒もあれば十分だ。今回説明する方法はもっと長い動画も作れるのでやり方は覚えといて損はありませんよ。利用する動画生成 AI はピカ 1.0 を使います。他にもたくさんサービス出てるがこのサービスが良いのか。その話するといつまでも本題に入れないのでピカが現状ベストという前提で説明していきます。なおピカについての基本説明も過去動画で紹介済みなので省略します。ではピカのサイトに入ります。なおディスコード上からピカを使うことも可能ですが今回使用した時間延長の機能が Web 版でしか対応していないので Web 版を使用します。ログインしたらマイライブラリーに移動します。
これまで作った動画がたくさん表示されてますが、初めての人は当然何もない状態です。こんな感じで過去作成したアイテムが表示されます。動画はどうやって作るんだ？画面下部のイメージ用ビデオを押します。今回は画像から動画作るので適当な画像を選択します。あとはイメージする際のプロンプトを入力できます。しかし残念ながらこのプロンプトの精度は現状使えるレベルに至ってなかったのでほとんど使いませんでした。プロンプトはとりあえず空白にして光のマークを押すと動画生成が始まります。こんな感じで一番上に作成中のフレームが作られます。動画が作られるまでに 1,2 分かかるので待ってる間に生成済みの画像で機能を説明します。動画を生成すると動画下部にメニューが表示されます。リトライを押すと同じ条件で動画が再生成されます。リプロンプトはプロンプトを変えて再生成します。エディットは置いといて点々を押すと4秒の時間延長とアップスケールができます。今回の肝となる機能が4秒の動画延長です。今まで 2,3 秒の短い動画しか作れませんでしたが、これを使って長い動画を作ります。でも限界はあるんだろう。はい、延長は最大3回でマックス15秒です。一つのシーンで15秒あればほとんどのケースは問題ないな。そうですね、商用アニメでも一つのシーンはほとんど数秒程度ですしね。一つのシーンの中で15秒もあればほとんど事足りるはずです。実際にマックスまで作った動画はあるのか？はい、この動画は先ほどの MV 動画の最後に登場させたものですが、これは15秒まで延長させました。素晴らしい機能だな。はい、これが今回ピカを採用した理由でもあります。ただこれは大成功のパターンです。まだまだ安定しておらず失敗する方が多いです。例えばこちらを見てみましょう。うわ、口が真っ黒だ。キモい。こんな風に普通に失敗します。もう一つお見せします。でぎゃあ今度は目がキモいぞ。こんな感じでベースの絵にもよるのですが、うまくいかないことも多いです。特に時間延長すればするほど失敗率が高まります。15秒まで納得できる品質で延長できるのは稀で、何度も失敗を乗り越えてやっとたどり着きます。そうこうしてるうちにさっき生成した画像ができたぞ。では早速時間延長の機能を使ってみます。点の場所から4秒追加ボタンを押します。ボタンを押しただけでは作られないので注意です。画面下の欄に Add4S というのが追加されてます。この状態で光のアイコンを押せば OK です。この時にプロンプトを追加・変更することも可能です。また一段下の四角マークを押すとフレームレートを設定できます。デフォルトは24になってます。隣のカメラを押すとカメラの操作指示ができます。左右上下回転、ズームイン、アウトが可能です。また一番下のバーでモーションの強度を設定可能です。ただここはあまりいじくらないことをおすすめします。強度上げたらとんでもない動画ばかりだったからな。はい、現状はまだ強いモーションは難しい状況です。次に一番右のバーのアイコンを押すとネガティブプロンプトとシード値が使えます。また一番下はテキストの重みです。どれだけテキストに重みを置くかです。これらもまだ使えるレベルに至ってなかった。テキストに重みを与えるとそれ自体は反映されますが、動画が大幅に崩れることが多く、結局テキストはなしが無難でした。期待通りの動画を作れると思ってると失望します。いい動画ができたら利用するぐらいの期待値でいいよ。先ほどの4秒延長した動画ができたようです。早速見てみましょう。前半は悪くないぞ。なかなか良いのではないか。あれ、やあ、なんか変なのいた。ダメですね。実はこの画像は何度も試してますが相性が悪いです。元画像によってかなり差があるので失敗しやすいのは諦めた方が良いです。成功したケースを見せてくれ。こちらは MV の最初に出した動画です。7秒で止めてます。7秒以上は何度か試してダメだったのでこの動画はここまでで止めてます。でも MV ではもっと長かったぞ。はい、続きは別動画として作成しつなげてます。こちらが続きの動画です。こちらも7秒で止めてるので先ほどの動画と結合して14秒の動画になってます。混乱してきたぞ。ピカは15秒までの動画を作れるが品質が下がるので7秒で止めたのは分かった。お前の説明だと続きを別の動画として作ったと言ってるがそこがよくわからん。はい、そこが今回の動画のポイントです。ピカの延長機能とは別のテクニックです。このテクニックを使うとやろうと思えば何分でも連続動画が作れます。じゃあそのテクニックとやらを早く紹介しろよ。わかりました。
では実際に別々に作成した動画が連続した動画となるのをお見せします。どうせやるなら20秒超えのロング動画を作れるか。もちろんできますよ。失敗時間を考慮しなければなりませんが、その程度なら余裕です。では1枚目の動画に関しては作成済みのものを使わせてもらいます。この画像はかなり相性が良く、ピカだけで15秒まで延長が成功したものです。動きは少ないですが、ワインの揺れなどはいい感じに仕上がってます。途中しゃっくりが入ってしまってるのが少し残念ではありますが、許容範囲です。ではこの15秒の動画の続きを作成していきます。まずこの動画を PC に保存します。動画右上のダウンロードアイコンをクリックし保存します。わかりやすいようにファイル名をロングテストとしておきます。続いてブラウザーを開き、下記サイトを開きます。ファイナルフレームというサイトですが、初めての人はサインアップからアカウント作成をまずしてください。ログインできたらこちらの画面のアドビデオを押します。続いて先ほど保存した動画ファイルを選択します。ファイル名は分かりやすく変更したロングテストですね。数秒でファイルが読み込まれます。このような画面が出てきます。このサイト自体いろんな機能があるのですが、今回利用するのは中央にあるファイナルフレームのストックです。真ん中の画像をクリックするとダウンロードができます。そしてダウンロードディスフレームを押します。こちらも見失わないようにファイル名を変更しておきます。ラストフレームとでもしておきます。何しようとしてるのかやっと理解した。1枚目の動画の最後のフレームには動画の最後の画像が保存されてるわけだから、そのファイルを元画像として新たに動画を作るんだな。そうすれば1枚目の動画と連続した動画になる可能性が高いというわけだ。さすがですね。理解が早い。次にファイナルフレームからダウンロードした画像ファイルは解像度が低いので、ピカに読み込ませる前にアップスケールしています。ソフトは何でも良いので解像度上げておきましょう。解像度上げたファイルができたらピカに戻ります。動画を作る手順は先ほどと同様です。画面下部のアイコンから画像を選択します。先ほどアップスケールしたラストフレームのファイルを選択します。テキスト入れると成功率下がるので空白にしときます。カメラコントロールもデフォルトのままです。準備できたので生成ボタンを押します。あとは動画が完成するまで待ちましょう。はい、完成しました。では成功してるか見てみます。さっきの動画の続きっぽくなってるね。動きもおかしくないし成功だ。ではさらにこれを4秒追加しましょう。追加時は下の光マークを再度押すのを忘れずに。時間追加動画ができました。早速見てみます。今度は7秒です。順調順調。お、目が開いたぞ。いいじゃないか。これは大成功ですね。目がこれだけ綺麗に開くのは珍しいです。よし、この調子でさらに4秒追加だ。すでに最初の動画15秒とこの動画の7秒で合わせて22秒ありますが、一応チャレンジしてみましょう。せっかくなのでパンでカメラ移動も試してみましょう。もし失敗したら作業は止めて22秒で動画を合体させ、うまく連続した動画となってるか確認します。動画ができました。早速確認してみます。今回は11秒か。試練だな。最初の7秒は問題ないので8秒から要注目だ。なんか背中が変な形になってたな。失敗です。何回かリトライすれば成功するでしょうが、ここは7秒で止めて合計22秒の動画で妥協しましょう。ということで7秒で成功した動画をダウンロードします。最初の15秒の動画と合体させます。動画の編集はピカではできないので、私はパワーディレクターでやります。編集ツールなら何でも結構です。では動画2つを取り込みます。並べます。せっかくなので音楽も適当に入れといて。わかりました。あとは書き出ししたら完成です。違和感なくできてると良いな。できました。では動画を見てみましょう。良いじゃん。つなぎの部分全然違和感なかったな。はい、
ということで、こんな感じで長時間動画が作成できます。というご紹介でした。以上、ご視聴ありがとうございました。高評価とチャンネル登録もよろしく。バイバイ。バイバイ。